知性は女の魅力と言いますけど、おかげさまで先輩方とはよくギスギスになっちゃいます。困っちゃいます。戦場でうちだって弱くないよ。強き者だけだ。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。ユニコーン、頑張る。弱き者はこの結末、弱さゆえに滅される。それだけ。おほしい、うちだって弱くないよ。ユニコーン、頑張れ。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。うちだって弱くないよ。うちだって弱くないよ。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。ユニコーン、頑張る。ユニコーン、頑張る。しき。戦場でうちだって弱くないよ。強き者だけだ。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。ユニコーン、頑張る。弱きも私の愛をうちだって弱くないよ。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。うちだって弱くないよ。
うちだって弱くないよ。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。ユニコーン、頑張る。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。ユニコーン、頑張る。ユニコーン、頑張る。あら、台所の汚れよりも手応えありませんね。戦場で生き残れるのは強き者だけだ。敵の皆様、次は少々痛くなりますよ。ユニコーン、頑張る。この痛み。つか邪魔しないでくれる？ああ、私の番。かわいいインディ。わかった。つか邪魔しないでくれる？お姉ちゃんさえいれば。私の番。わかった。優雅は伊達じゃありませんよ。お姉ちゃん特権です。あ、私の番。わかった。ちゃんすごいでしょ。みんな無事に。指揮官ってちょっと昇格ねえと似てるよね。次へと出てくる敵。こんなのもう慣れっこだからね。邪魔しないでくれる？あ、私の番。わかった。この程度じゃ足りないわ。もっと、もっとだ。
お姉ちゃんさえいれば。私の番、わかった。お姉ちゃん特権です。昇格姉さえいればもう何も怖くない。この程度じゃ足りないわ。かわいいインディ。もっと、もっと邪魔しないでくれる。優雅は伊達じゃありませんよ。あ、私の番。お姉ちゃんさえいれば。面白いわね。あ、私の番。お姉ちゃん特権です。わかった。この程度じゃ足りないわ。私の番。もっと、わかった。もっとだ。優雅は伊達じゃありませんよ。あ、私の番。お姉ちゃんさえいれば。あ、お姉ちゃん特権です。面白いわね。お姉ちゃんさえいれば。お姉ちゃん特権です。この程度じゃ足りないわ。もっと、もっとだ。幸運感の随格なんだから。つか邪魔しないでくれる。私の番。わかった。この程度じゃ足りないわ。もっと、もっとだ。優雅は伊達じゃありませんよ。お姉ちゃんさえいれば。私の番。わかった。この程度じゃ足りないわ。もっと、もっとだ。随格、全力出撃よ。私が援護するわ。あ、この程度じゃ足りないわ。かわいいインディ。もっと、お姉ちゃんと邪魔しないでくれる。お姉ちゃんさえいれば。あ、私の番。わかった。優雅は伊達じゃありませんよ。お姉ちゃん特権です。面白いわね。お姉ちゃんさえいれば。この程度じゃ足りないわ。もっと、もっとだ。お姉ちゃん特権です。あ、私の番。わかった。優雅は伊達じゃありませんよ。チャビリンです。疾患どうぞよろしく。あれれ、好みの女の子が配下になったからどうしていいかわからないって顔してる。幸運感の随格なんだから。みんな無事に港に。指揮官様。これで二人きり。
指揮官様の胸の中、指揮官様の笑顔、指揮官様の匂い、全部全部私のものなのよ。話したいことはたくさんあるけど、お前の顔を見るとうまく思い出せなくなる。お兄ちゃんの前でわがまましてもいい？甘えてもいい？ユニコーン、実はそんなにいい子じゃないよ。それでもいい？お目覚めですか？寝顔が大変可愛くて、つい起こすのが惜しくて。ベルファストの膝枕はいかがでしょうか？いつまでも心ゆくまでお楽しみくださいませ。うち毎日お腹いっぱいご飯を食べれてるし、指揮官のことも見ているの楽しい。もっと楽しいこと？うちそんなこと考えたことも。今度大事なものをうちに見せてくれる？君を夏の一日と比べてみようか。君の方が素敵だし、ずっと穏やかだ。人間がこの世に生きている限り、この死も生きる。そして君に永遠の命を吹き込み続けるだろう。美しい詩ですこと。指揮官様、私のために読んでくださいます？指揮官、肩を貸していただけますか？私にもぼーっとしたくなる時があります。これからもこうして寄り添ってもいいでしょうか？指揮官ってちょっと昇格ねえと似てるよね。あれ違うよ。指揮官をお姉ちゃん扱いしてないってば。なぜ笑ったのかって？指揮官がドタバタしてる姿を見ると楽しくなっちゃうもの。今回は本気で笑っているのよ。子供は？そうね、インディーちゃんみたいのが、10人、まずは10人欲しいの。もう何言わせるんですか？私、お姉ちゃんみたいに元気でもないし、スタイルもお姉ちゃんほど良くないのに。でも指揮官は私を選んでくれた。少し、とても嬉しい。指揮官、この昇格にもっと溺れてもいいんです。